ソンジュン、キヨの7話、天真爛漫。感情の触れ幅がすごい人、2018年6月9日15時35分、スポーツ報知シソンジュン、キヨの7、NHK 連続テレビ小説、半分、青い。月散るが土曜、1008時、で、僕て、こと東堂誠を演じるシソンジュン、23、と小宮優子役の新野菜。で、23、が9日放送の NHK 総合、土曜スタジオパーク、土曜、午後1時50分、に生出演。それぞれが、お互いの印象を明かした。志みことは、清野のことを、天真爛漫、爛漫、と表現。飾っていなくて、悲しい時は悲しい、嬉しい時は嬉しいとか感情の触れ幅がすごい人。クールと思われているのに、そういうギャップが素敵です、と話した。一方の清野は、本当に真面目な人、と志みことについて語り、現場で本番が、始まる前も、セリフの言い方を変えたりとか最後までこだわりっている。続けて、会話がみんながバラバラな現場で、全体をまとめてくれる人です、と褒めたたえた。